プロマージャン連盟チャンネルをご覧の皆様、こんにちは、古橋隆です。本日は第4期マージャングランプリマックスベスト 8B 卓の模様をお届けしてまいります。実況は私古橋隆が、そして解説は瀬戸熊直樹が務めます。瀬戸熊プロよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、このマージャングランプリマックスですが、商談の判定に用いられているポイントをランキング化し、ランキング上位者と現タイトルホルダーなどが戦う今年度を締めくくるタイトル戦となっております。すでに、ベスト8の A 卓までが終了し、決勝進出が2名決まっておりますね。本日は、ベスト8の B 卓ということで、本日勝ち上がりの2名が、決勝戦に、駒を進めます。本日半チャン5回戦を行い、トータル2名が、勝ち上がりということで、ルールは一発裏ドラのない日本プロ麻雀連盟 A ルールとなっております。ちょっと聞こえてますかね。はい、はい。それでは、ベスト 8B 卓の出場選手を紹介してまいりましょう。はい、まずはちーちゃです。10段戦で瀬戸熊直樹に敗れるも、最強位を獲得。その円熟の技で今年度2冠を目指す澤崎誠プロ。続いてなんちゃです。若干30歳で鳳凰位を獲得。上がりのベースは羽満という脅威の静岡支部長望月正嗣プロ。そしてシャーチャに10段戦王位戦はベスト16に進出するも無念の敗退。グランプリではその壁を見事突破しベスト8へ進出。初の決勝まであと1つとなりました安村浩二プロ。最後にペイチャです。プロリーグで A1 リーグ昇級を見事決めました。あの荒正義に A1 でも十分通用すると言われた男前田直也プロ。以上の4名での対局となっております。瀬戸熊プロ、どのような展開予想されますか？はい、そうですね、A1 リーグ3人対安村さんなんですけど、はい、僕も経験あるんですけど、若い時にこのベスト8まで来るとこのベスト8だけは負けたくないんですよね。はい、決勝行きたいんで、はい、だからここが安村君にとっては一番のポイントの正念場かなと思います。はい、あとは A1 リーグ3人はもう当然のように、こういう戦いはやり尽くしてきたわけなんで、はい、その辺は自分の調子見極めて、はい、いい麻雀見せてくれると思います。はい、ありがとうございます。それではそろそろ準備が整ったようです。はい、第4期麻雀グランプリマックスベスト 8B 卓1回戦投牌の開始です。さあ始まりました。ちーちゃから沢崎、なんちゃに望月、シャーちゃに安村、ペーちゃに前田という並び順になっています。さあちーちゃが沢崎ということですけれども、やはりこの場をリードしていくのは沢崎と考えてもいいんですかね、瀬戸君さん。そうですね、ハイパーいいですね。はい、まず沢崎高ハイパー、はい、はい、3面ずつありますかね。そうですね、ドラム組ですね。はい、こちらシャーちゃの安村は地風のシャーがあんこ、はい、こちらペーちゃの前田、前田も割とまとまっています。4ゾーンからの切り出し、ね、さあ沢崎はハイパイでいいシャンテンです。まあ、チーピン入ればね。そうですね、はい、メンピンドライチのリーチ打てますけどね。はい、まあ、5回戦あるんで、はい、ある程度1回ぐらいラスト引いても大丈夫な感じですよね。それとここまでの戦いというかグランプリ見てると、はい、最終戦の逆転が非常に多いんで、そうですね、はい、まあ、ということはまあ1回戦2回戦あたりでは、そうですね、まあ、そこまで守りはこう考えずに攻めていった方が、まあ、普通に行って自分の調子見極めてその後の戦い考えた方がいいですね。はい、さあこちらなんちゃの望月です。望月はリャンシャン店の手配、さあかね、はい、スマラのツモはチーピンでペイギリ、一応本一見えますけど6、7、8も見えたんで、はい、チーピン残しましたね。はい、イシャンテの沢崎ですが、はい、連敗は入らない。まあすんなりリーチまではこぎつけたいですけど ね、 そうですよね、このぐらいのハイパイもらったら、
A 卓の方では、名田佐太郎プロと二階堂ルミプロが決勝進出決めましたけれども、はい、見てました。見てましたか。はい、名田さん強かったですね。圧倒的な強さでしたね。あの最終戦は特 にこれで広がりましたね。はい、佐々木手が広くなりました。はい、二階堂ルミも、はい、こうなんていうんですかね、こう今までの二階堂から考えられないような、うん、あのプロクイーンからちょっと感じてるのは、はい、あんまり手役にそこまで固執しないで、自然体で戦うようになって、はい、非常に良くなったと思いますね。はい、なんかものすごい攻めていて、はい、こう藤崎、解説の藤崎聡プロも、はい、なんか瀬戸熊プロを見てるっていうふうに言ってましたけれどもそのぐらいこうなんていうんですかね、攻めが鋭いと言いますか。うん、そうですね、特にあの最終戦のね、あの、はい、あこれでロースを切ってしまったんで、そうですね、裏目の形、はい、あここで、はい、三蔵を切っていきます。まあイースチーソーが二度受けになってるんですね。これはイースーソーよりイースチーソーの方がいいっていうのは何か理由があるんですか。どうなんですかね。はい、まああのイースーとチーソー1枚ずつ切れてるんで、比較としては一緒ですよね。はい、まあ一応単葉がつく可能性があるじゃないですか。ローワン引いた時に佐々木さんの場合そこまで見てるんじゃないですかね。もう一手変わってローワン引いて9番切りのメンタンピンドラ1まで見ての三蔵両蔵とし、佐々木さんと望月さんは特に打点を見るんで、2人ともそんな安いと上がってもしょうがないですってしょっちゅう言われてるんで、はいはい、常に高く高くなる材料は残すと。さあこちらその望月の手、はい、はい、続きもリアンシャン点から、うん、あ安村南頑固になって、こちらもリアンシャン点です。ウーマンから、はい、ゴロッチと6チッパーのね、はい、天秤だったんで上残してましたけど ね。さあ前田が天パ一番乗りですね。はい、これはリーチ行くんじゃないですか。はい、リーチ行きました。ね、ウーピンとスーマンのシャンポン待ちでリーチ、はい、まあ俗に言われる待ちは悪いけど打点はそこそこって感じですね。はい、これ前田の手配ローマンを切っているのでちょっと手代わり枚数が少ないからリーチということでしょうかね。そうですね、あとは3万がもう2枚飛んでて自分の手配に1枚あるんで、はい、あ一発で積もる、これ気持ちいいですね。いやこれは強い。前田ドラを一発で積もってリーズのドラさん2004戦の積も上がりです。はい、これは感触いいですね。いやそうですね。はい、さあ前田絶好の滑り出しです。うん、前田直也ですけれども、はい、今期 A1 リーグを昇級決めて、はいはい、来季から瀬戸熊プロともリーグに戦うんですけれども、ね、どのような打ち手なんですか。やっぱり息っぷりいいですよね。はい、見てて、はい、攻めるとこすごい攻めるし、あと自敗の絞りなんかも結構やっぱり絞るとか絞るん で、はい、ですね、まあ原さんが言われるように A1 に来るのも納得の結果じゃないですか。その実力は十分にあると、はい、ということはもうこのグランプリでも十分優勝する可能性があるということですね。そうですね、もうここに残ってる4人は誰が優勝してもおかしくないですね。はい、安村くんなんかもそのまま今の勢いを利用して、取れる時に取っちゃった方がいいし、はい、さあトン2曲ドラガパーティー、望月の手配にドラが2枚ありましたね。望月は親番でイーシャンテン、こちらは前田の手配、こちらペーチャの沢崎、今のパワーワン切りとか面白かったですね。前田の手配ですね。シャーチャの前田のパワーワン切りが面白いと、うん、次ですね、こちらこれは、7、8、9の3色なんかを見てのパワーワン切りということですか。そうですね、あとは一通も見てるんじゃないですかね。あと想像が寄ってしまえば想像に寄せてしまおうという手配ですね。はい、最初のね漫画つま上がりで気分よくしたんで、はい、そうですね、あただパンマン、はい、これはあこれで一気通過の方を見てということですかね。はい、パワー切ったパワー残すのは結構レアケースですけどね。そうですね、さあ安村はペイの問いとし単葉に向かっていきます。あこれで一通になりますね。はい、一通のいいシャンテン、前田手が動いていきますね。そうですね、こういう日は気持ちいいですよね。そうですね、だいたい上がりまで一本道しかない日は本当に苦戦しますよね。はい、細い糸をたどらないといけないような日はダメですね。はい、これで手なりで、リアンピン切り、これドラが使える形になると、うん、チーピンなんかが入ると、まあ、ベストと。はいはい、こちらなんちゃの安村ですね。
チャの、はい、こちらがペイチャの沢崎ですけれども、シャアを切り出していきます。安村観音マンを入れて、あ、今度はリャンマンのトイトとし、今度ゴロチが見えてますね。はい、あ、はい、リャンパーソンになりましたね。あ、はい、まあ、リャンソンがもう2枚切れてるんですね。ということはチーピン引いたらおそらくリャンパーソンで、はい、あ、ダマテンの方戦とかじゃないですかね。次で、はい、ペンチーピンですかね。はい、イーペーコドラドラ、はい、ペンチーピンでの闇点。ちょっと今選択ね、早かったですけど難しかったですね。はい、そうですね、はい、シャンポン待ちでリーチっていう選択もあったんですね。そうですね、 Q1 がただ2枚切れてたんで。なるほど、はい、そうですね。さあ、となるともうこれはほぼ最終形か、うん、持ち月チーピンが、ここに1枚、表示範囲に1枚と、はい、沢崎さんに1枚なんでないんですよね。はい、もう、チーピンは今にはないと、はい、ということは前田の勘チーピンも今のところはないので、そうなんですよね、この後手配が変化するのを期待するしかありません。望月さんはこのケースで取ってしまうともうほとんど上がりないですね。そうですね、まあ難しいですけどね、6球ピン9腕にとっても9腕ないですからね。そうですね、まあ、ドラ切りということになりますからね、はい、さあ、ただチーピンはまだ安村、沢崎から打ち出される可能性はありますよね、はい、ますね。もう望月これ闇手に構えたらずっと闇手、ね、もうずっと闇手じゃないですかね、はい。安村はゴロチの三色が見える形。まあ流局濃厚ですけどね、はい、沢崎さんから補充のパターンがありますけど、そうですね、関数ピンが入ると補充になってしまう可能性があります。沢崎、さあ、前田はいいシャンテンは早かったんですが、なかなかテンパイは入りません。ここで1通は見切りますね。まあ、泣いて単野をドラ1のテンパイ取るのもありってことですね。はい、ですね。さあ、安村ここで3ピン切り、はい、もしかすると安村からもチーピンが、テンパイ取り行くと、はい、チーピン若干怖いですけど ね、 ね、ただ終盤パーピンドラでやっぱり3、7切るっていうのはね、これで出ない形、チーピンが出ない形になりましたね。チーソーでの転廃、はい、ただし役はありませんので、値上がりはできません、うん、安村このウーソーはちょっと切りづらいんでしょうか。切ってきますね。そうですね、まだチーテン取らなかったですね。安村君としては、最初から構えてしまうと、はい、多分3人にやられてしまうんで、自分が、突破口を開くんだぐらいの気持ちで行っていいと思いますね、はい、じゃあこの姿勢で問題ないと、はい、いいと思いますね。ただ、慌ててテンパイ取り行って、はい、きつい牌打つとかそういうことは避けた方がいいですね、はい、どっしり構えていく方がいいと、はい、沢崎がこれ関するかどうかですね。何を引いてどうするのでしょうか。うん、まあ、安いんで関してもあまりしょうがないって考えてるから、もう積もりたくないですもんね、あんまり。そうですね、何はもうほぼ通る牌なので、うん、まあ、何は通りますね。ただここは積極的に関していきますね、はい、リンシャンで積もれば大きいがどうだ。これで配定が親の望月さんになりましたね、はい、親に配定やりたくないとかも考えたかもしれないですね、安村天敗ですかね。数層引いて、うわ、5と7の比較、4が望月適当に切られてるだけどね、前田の数字で、あ、これは痛い安村いい傾向ドラドラ7700の上がりとなりました。これはどうですかね、ドラがパーピンなだけにちょっとチーピンは怖い、ね、ただ5はやっぱりウッパーピンが ね、スーピンの裏筋になってるんで若干怖いですけど、まあテンパってしまったのが不幸とそういうパターンですよね、はい、テンパイ取らないっていう選択もあるんですか、ね、もちろんあると思いますね、はい、ただやっぱり勝ちたい意識は強いと思いますね、まあ、勝ちたいイコール楽になりたいなんで、はい、その連鎖が始まってしまうと良くないですね、まあ、この宝珠で逆に落ち着けばいいですけどね、はい、さあ安村2、この7700の宝珠、望月はただ上がり牌が山にないところから、そうですね、はい、たまにありますよね、上がり牌が1枚もないところから上がれるっていうパターンは、はい、さあこの上がりをきっかけに望月、はい、
こう調子を上げていくんでしょうか。望月といえば、まあ、常日頃からハネマンをベースにしていると言ってるんですけれども、あ、古橋さんと同じですね。僕はバイマンで、あ、バイマンベースなんですか。じゃあ大体ノーホーラーで終わりますね。そうですね、よくそういうハンチャンがあります。 3,4 ハンチャンに1回ぐらいバイマン、あ、バイマン、はい、はい、ただその、はい、闇雲に高い手をもちろん狙っていくわけではないですね。望月はそのなんていうんですか、自分のこう調子をこう上げつつ、はい、こう絶好調になったらハネマンをこう狙うという、うん、よく知ってますね、そういうスタイルですね。、はい、よく知ってます。静岡支部に。古橋さんは闇雲に狙うんですか。僕はかなり闇雲に狙うんで上がりがないんです。あ、なるほど、はい、さあこちら南茶の安村、うん、まだ手配は悪くないです ね、はい、佐々木さんはちょっとチート見ながらですね、はい、モジュさんこれ一通ところチ見てるでしょ、まあハネマンベースなんで、そうですね、ちょっとドラがないので、はい、ハネマンにはならないかもしれないですけどね、うん、さあ前田ドラが使える形になりました。ただまだ自配が浮いている。沢崎さんはドラさえ重なってしまえばやる気になるでしょうけど ね、そうですね。さあ安村は、まあ一応小さな残しはゴロチ見てですね、はい、いいシャンテンになりましたね、はい、単品のいいシャンテン、うん、ただこういう失点の後の小さをポツンと置いてる形は嫌ですけどね、この辺の処理の問題ですよね。そうですね、どこまで引っ張るか。ただ小さな持ち続きの現物なので残しやすいっていうのもあるんでしょうかね、まあそうですね。あとはウソとローソの切れ具合見ながらですね、これいいシャンテン、さあ沢崎いいシャンテンになりました、はい、ここで3万ギリ、ゴロチいいシャンテン、まあパスそうですね、ゴロチの3色いいシャンテンです、はい、ただまた9番が4枚切れてるん で、ね、はい、ペン3番がネックですね、はい、3万を1枚切れて、はい、ああもう決めましたね、はい、形決めました、はい、このスースーはつもぎり、うん、前田はリアンシャンテンです。沢崎はイシャンテン、これ望月さんどうするんですかね。ああ、これリーチですね、これはリーチ行きやすいですね、はい、ちょっとハネマン足らないですけど、そうですね、ちょっと不満なんでしょうか。スッチーピンでリーチ、いや不満はないと思いますけどね、はい、ないですか、はい、高めのチーピンが3色です、うん、高めのチーピンは残り山に1枚、はい、スーピンが残り2枚ですね。今日は早いですね、枚数カウント。そうですね、僕は枚数数えるのは早い方。日吉さんには負けないってことですか。日吉さんはあの遅い上に間違ってるっていう。なるほど、はい、日吉さんどうしたんですか今日。日吉さんはちょっとインフルエンザ的なやつ。なるほど、あのノックアウトされました、はい、瀬戸熊さんとの共演を楽しみにしてたりしますけど、はい、残念ですね。昨日あのすいませんってメール来たんで、はい、ですか、持ってないのと返しておきました。なんか藤崎さんと瀬戸熊さんが結構いじってくれるからこうやってみたいみたいなこと言ってたんですけどね、あの僕聞かれた時に、はい、あのまあ、司会者誰かいいのいないかって言われて、はいはい、一応日吉君のね、はい、名前を挙げたんですよ、はい、推薦したんですね。推薦っていうか、はい、まあ、声がいいんじゃないみたいな、はい、内容はともかく、声だけで推薦しましたけど。まあ見事インフルエンザにやられてしまったと、はい、今前田がいいシャンテンになりましたね。ジャントがない形のイーシャンテン、これはチーピン積もりたいですね。そうですね、さあ、うん、イーシャンテンの前田テンパイ入るか入らない、まあ、前田もゴロチの3色のイーシャンテンですね、はい、まあ、昔はね3色の同時性とか言われてたんですけどね、佐々木ここに来てドラが重なりましたが、ちょっと重なるのが遅かったっていう感じですかね、はい、まあ、あのトーナメントは2人抜けなんで、こういう親リーの時が難しいんですよね、向かうか降りるか、はい、例えば決勝戦なんかは親リーが来てもある程度、はい、それを止めに行かなければ優勝されちゃうんで、結構行くんですけど、かといってこの親リーずっと眺めてると勢いがどんどん相手についてくるんで、行ける時はしっかり行かないといけないんですよね、はい、見極めがちょっと難しいということですよね、トーナメントの場合、はい、ただで打ち死にしてしまうと、はい、その県外に追いやられて戦いに参加できない、嫌なパターンですもんね、はい、まあね、こういう言いそうも嫌ですよね、
ドラマたぎがあるだけに。そうですね。まあ 5% ぐらい言われちゃいましたね。はい。エンピンドライチとか。で、安村君大事なのは、はい、3人の中で一番経験も浅いんで、意外ともこういう時はタイミングで切っちゃったり、はい、ある程度決めてここまでいけるみたいなのを自分で感じながら打った方がいいですよね。はい、あんまりそのじっくり考えちゃうと本当におかしな方向行ってしまうんで。はい。さあ安村、リャンマンワンチャンスですが切っていきましたね。さあ持ち継ぎ積もれるか、いいピン。そっちピンまだ誰の手にも行ってないですよね。まだ3枚、はい、山にいますね。まあ、望月さんのリーチをちょっと読むとすると、はい、最終打牌がチューンなんで、はい、あのアゲハイのチューンが出てるんで、はい、両面は読みやすいですね、はい、これは読めるんで、まあ面ピン系とかそういう形という、はい、あ、りました。ちょっと不満の方ですね。そうですね、はい、リーチピン積もで1300は1400オールの積も上がりと、うん、ただ積もったことによってね、はい、自己完結の形なんでそんなに悪くないですね。最終手出しが、安全牌のチューンということで、はい、まあ、両面両面の、はい、まあ、実際はペンチャン両面だったんですけど、まあ、ほぼ形が決まった十分形からのリーチってこと、はいはい、形が決まっているので安全牌を持っていたということですよね。逆のパターンでチュンチャン牌宣言牌リーチの時はちょっと愚形もあるなと、はい、いうことで、はい、なるほど。今のは完全イーシャンデのチューンだったんで、はい、ほぼ形決まった両面リーチって読みやすいです、ね、ということは、まあ筋は割と切りやすいっていう、ね、はい、ただ筋で打った場合は1通とか3色に当たるんで、はい、そういう決め打ちがある、そういう決め打ちがあるんですね、その辺の兼ね合いですね。なるほど。まあ筋配と人から読んじゃうとそういうふうに読めますね、はいはい、人もあるっていうことですね。そうですね、望月のこのジャンプっていうのもあるんでしょう、はい、うん、さあ望月の連チャンです。トン2局2本場ドラが嘘、はい、ダブトントイズです ね, ですね、はい、うん、安村君はあんまり手厚決め狙いにいかない方がいいですね、はい、ちょっと軽く一つぐらい上がるつもりでいった方がいいですね、まあ、持ち続きのお姉ちゃんを、はい、まあ、防ぐ意味でも自分の初上がりを取りに行く、うん、ね、ということですかね。さあ澤崎役配順がトイツになりました、はい、どうですか、沢崎あたりはこの親そろそろ止めたいなと思ってるんですか。止めたいんですけど、ペーチャだからちょっと泣きづらいんですよね、はい、親の持ち続きの神茶ということもあって、はいはい、しかも安いじゃないですか。そうですね、はい、ドラも泣いて、はい、そうですね、安くてちょっと遠めの仕掛けで親に積も回数増やせるのはどうかなって思うと思うんですよね、はい、ということは1枚目のチューンはおそらく泣かないですか、ね、泣かないと思いますね。この形だと泣かないような気がしますね、はい、もうチートも見切りましたもん ね, そうですね、はい、安全牌を貯めてっていうことでしょうか、はい、まあ、沢崎さんはさすがにその辺はちょっと考えてますよね、はい、さあ持ち次の欲しいダブトンは前田に1枚あります。さあこれでマンズが1枚つながして白切り、うん、まあポンシャンテンでどうするかですね、ポンテンは取るでしょうけど、はい、沢崎は今、はい、リャンシャンテンポンしてもいいシャンテンですね。で安村君 の, あの手配がだんだんピン図が高くなってきてるんですけど、はい、状況としては、安村君の手配は3人無視してると思いますね、はい、あ、そうですね、あ、佐々木泣きましたね、はい、泣きましたね、ポンしてイーシャンテン取りました、はい、さあそのポンでも続きにチーソーが、うん、まあこういうのがねちょっと怖いですよね、はい、さあそして前田に観浪マンが入って前田もイーシャンテンです、はい、あ、佐々木ブッこれ目かに構えなかったです ね, ですね、構えないですね、やっぱりこれはまあ仕掛け、要するにこれがトーナメント独特ですよね、はい、まあ一応牽制はするんだけど、すごい深い傷は負わないぞという、はい、なので安全牌の下を持ちながら、はい、手を進めていくと、うん、はい、なるほど、一応しごろを残してますね、持ち手さん、はい、安村ドラの嘘が重なりました、はい、さあ前田が天杯入って、おっ、持続き泣かなかったですね、ダブトンは、うん、さすが、はい、これはかなり腰が重いですねまあ一応まだね、しごろも見えるし、そうですね、そんな慌てて泣く必要はないなって、これは泣か、僕も泣かない、あ、泣かないですかと思いますね。2枚目が、あ、これ2枚目です、これで、これ泣くでしょうね、これ泣きますか、あ、泣かない泣かない、 いや、
いやこれは僕ちょっと泣いた方がいいかなと思います。さすがにちょっと、はい、あ出ましたね、うん、前田がピーフのみ1600の上がりです、はい、さあ持ち続き今タブと泣いていればまたちょっと結果が違ったんでしょうか、うん、ただ面前での上がりが続いていたので、まあそうですね、まあこの辺は考え方でしょうけどね。ただあれダブトンを2泣きすると相手には相当余裕あるなんて思われるじゃないですか、そうですね、うん、いいどうなんですかね、相手はこう舐めてかかってきちゃうんですか、ダブトン2泣きなんかすると。いや2泣きだと逆に怖いですよね。逆に怖いんですか、はい、あいいですね、差し5、6、7、8、はい、2メンツ。さあ先ほどから親の手配がかなり後輩で、はい、あただもうパーピン9なのな。そうですね、パーピン前田に2枚、ドラヒョウに1枚、はい、まだ1枚残り1枚ですね。こちら前田の大会が3組です、うん、ここねパーピン、カンパーピンちょっとネックになりそうですね。なんとかドラを重ねたい安村、はい、ここがちょっとどう動くか分かんないですね、まだ、はい、ノーマンを引いて、うん、もうここでダブトンを出していきます ね、 そうですね。これで親がある程度手配整ってるのは分かりますね、はい、ダブトンが30目なん で、 そうです。さあ、重ねた、これでいいですね。これは、まあ、チーピンがいいそうですね。シャンテンですが、うん、チーピンから切っていきます、はい、これはイーソー残すのは1通残してるんですよけど、はい、ただイーソー残しててリャンソーとか持ってくる、はい、逆にねちょっと難しくなっちゃう可能性もありますね、選択が残ってしまいますからね、はい、どうするんでしょうか、うん、リャンソーとか引く前にテンパりたいですね、はい、それがベストです。三蔵これがつもぎりですね、はいはい、ということはもうリャンソーき、うん、まあ次あたりイーソーと安全牌を入れ替え、うん、ただリャンソー引いたらまたねサブロキューソーフリテントウェイちょっと難しいですよね、さすがに。でもフリテン残さないんじゃないですかね残すこともあるんですかね、うん、さあ注目しましょう。佐々木さんチゴロがちょっと見えますね、はい、さあ持ち続きはカンリャンピン入れました、はい、さあ安村のツマはパーピン、うん、これはツモ切りです。だから安村君の手順って普通なんですけど、はい、例えばチーピン残してるとカンパーピー入れた1面ずつできてるじゃないですか、はい、まあそれをどう捉えるかですよね自分で。そうですね、はい、まあドラドラ生かしたいんでチーピン切りは当然だと思うんですけど、はい、ちょっと工夫すると、はい、本当に悪い時は1回ねそこで9ピン1枚リリースしちゃって、もう目一面ずつ使っちゃって目いっぱいのいいシャンテンにしちゃうとかね、そういうパターンもありますよね。安村の角は初重なりましたが、うん、ここは統一2枚切りですね、流派は、はい、だからこれも同じケースでリーチ宣言牌が流派になるじゃないですか、はい、そうですね、そうすると完全安牌安全牌なんで、まあ両面の、はい、で読みが入りますね、はい、さあ沢崎がとん切り、はい、シャンテン持ち続きの手配こちらです、うん、安村はなかなか手配が入らないですね、はい、大事なのは安村君はこのぐらいの手配で、はい、イーシャンテン長くても絶対にじれちゃダメですよね、はい、まだ初戦だし、はい、最初の親番なんで、はい、まあ、天板なかったしょうがないかぐらいの気持ちでいた方がいいと思います、まあでも早く引けると思ってるし、ね、もうウーピンなんかねもう2枚見えちゃって、リャンピンも1枚消えてるんで、はい、これ安村の手配、はい、テンパイ入ったら闇手の方がいいんですか。いやリーチするでしょ、しますか、リーチするし、はい、まあした方がいいと思います、いいです、ね、まだここは、うん、ただそのリャンピンとかスチーワンが絶対出る場面だったら闇手にした方がいいですよね、はい、リャンピンなんかかなり三者からは安い手配にはなっていますよね、うん、さあ安村あ、テンパ入りました。これリャンピー待ち、あ、リーチ来ましたね、うん、まあ僕はこの姿勢でいいと思いますね、はい、まあ若干差し子残ってますけどね、そうですね、一手代わりで差し子の3色でしたが、はい、安村即リーチ、うん、
まあ、ただ A1 の人とかは意外とやめて入れますね、はい、このリャンウピンは、はい、なぜかっていうと、はい、沢崎さんと前田さんと自分で積もってる状況になってますよね。はい、3社、あの3社からもう3社で積もってるような状況と、ね、ただ安村君の場合はこの失点がどうしても1万3000点ぐらいあるんで、引いて1回減点に、そうですね、はい、はい、まあね、ここはかけちゃうのはしょうがないし、僕は安村君の立場だってかけるべきだと思います。あ、はい、なぜかというとこのぐらいの手配で闇天こそこそやってるようでは勝てないような、はい、なるほど、は絶対引いてやるぐらいの気持ちでいいと思いますね、はい、初戦なんで。さあリャンピンは3枚山にいますね、うん、さあこのリャンピン積もることができれば安村減点復帰間近と。僕もね、あの20代の頃柔軟戦のベスト8とか残って、はいはい、あのベテランの人たちにやられたんですけど、はい、本当に悔しかったですからね、はい、でも後でパイプとか見返すと本当に俺若かったなとか思いますよ。そうですね。こんなのやみてんだろうっての全部堂々とリーチしてますからね、うん、男らしいですね。まあ古橋さんの目指す男らしい麻雀を。古橋さんリーチですか。じゃあこれは僕はこれちょっとやみてにしちゃう。やみてにするんですかこれ。出そうなんで、出そうなんで、はい、沢崎さん無数字きましたね、リャンワン。沢崎もまだ上がりがない、うん、まあ今日1日見るとしたらここは安村が引いてほしいですね。そうですね、そうすると面白くなりますね、はい、佐々木の、まあ頭のない医者でもね、はい、望月さんはもうダメと、ね、鬼ですね。あ、取りました安村、いいですね、はい、はい、リーチピン打つもドラドラ4000オール、うん、まあこれが勢いと若さですよね、はい、このぐらいの多少のね失点は挽回してもらわないと、はい、さあやりました安村。これで苦しくなったのが沢崎、まだ一人だけ上がりが出ていません。積もられ積もられで2万点のラスト、苦しいですね。さあトン3局一本場です。ドラが急走、安村の連チャンです、うん、ここで一回落ち着くことですよね、はい、ああちゃんと見てますね、はい、ちゃんと見てのローマンからの切り出しですか、まあ、あの辺の第一打は落ち着いてますね、はい、かなり整った手ハイパイからちゃんとですね、うん、はい、この初は安村が取りつつ、あ、仕掛けましたね、行きましたね、はい、1枚目から積極的に仕掛けていきました、うん、安村。ただ打点はちょっと物足りない感はあります。まあ物足りないですけど、あの変則ステハイで、ね、あの1泣きなんで、はい、まあ、3人は警戒しますよね当然、はい、ドライローが想像なので、うん、まあ、想像本一かなっていうステハイですよね、うん、まあ、もしくはチャンタですけれども、さあ安村はいいシャンテンです。ここドラドラですもんね、はい、望月はドラの急走が統一、いいシャンテン、はい、さあ前田はいい走を引いてチーピングに、うん、沢崎もしごろ見えます ね、 そうですね、あ、いや望月カンパーこの辺ですよね、リーチ、まあこのネックのパーピンを望月さんに入れさせてしまったってこと で、ね、若干ちょっとねやっぱ早かったかなと思いますね、はい、まあ難しいですけどね、さあリャンピは5枚山にいます、うん、おっと急走頑固になっていた、うん、お前田もここでドラの急走を切って、はい、1、2、3の3色が見えるいいシャンテン、うん、ここはぶつかりそうですね、はい、安村君がリャンピ引いた時にどうなるかですね。そうですね。さあパーソー、はい、おワンパーソー筋の範囲ですね。ここ選択ですね。さあ前田1、2、3、まあ現物は E1、 あ、嘘、現物の嘘ですね、はい、現物の嘘ですね、はい、まあ、1、2、3はそのまま残しましたね、さあ沢崎もいいシャンテになりました。ただ1、2、3になっても関連は残りそうな気がするんですよね。そうですね。さあ安村ここで現物の9万、うん、まあ E1 行っとけばスムーズにスッチそうですよね。
まあここが微妙でなりますね。まあ展望的にはまだ余裕あるんでぶつけに行ってもいい局面ですけど、はい、これで闇点。さあまだ亀山、はい、現物ですね。古橋さんはリーチですか？僕はリーチいっちゃいそうですよ、これ。なんでですか？いや、やっぱ26っていうのはやっぱ魅力があんまりないので、3色できたら大体リーチいっちゃいます、ね。ダメですかね。まあ難しいですよね。ここリーチっていくと、はい、逆に望月さんの現物は読み筋、あ、出ましたね、はい。読み筋から外れる可能性もあったんですけどね。そうですね。はい、さあ前田、ここは闇点で、3色2600は、2900の上がりとなりました、はい、スッチソーよりリアマンが先に出たんで、まあ、正解ですね。そうですね。さあ前田上がって迎えた親です。トン4局前田の親番、前田は、38,100 点で、うん、当局に積もった満貫のこう貯金を生かしてる夢ですね、はい、うん、ちょっと澤崎さんがまだね上がりが発生してないです ね、はい、ですね。さあこちら前田のハイパイドラドラです。うん、3といく、あ、まだ E 満から切っていきますね。持ち糸が拒否ですね、お面つてを見るということでしょうか、うん、まあああいうのなんかは僕としては次回のね、A1 リーグの対局の参考にはなりますよね、はい、ちゃんと今時にも研究してるんです、ね、いや研究っていうかさすがです。いえいえ、解説をおろそかになる。大丈夫です、はい、はい、前田ダブトン重ねましたね。もうダブトンがなければもう一気に1万2千と、うん、この安村君のダブトンですね、はい、ポイントは割ともう形が結構整っているので、うん、今にでも出そうな手がここですよね、うん、安村の手、はい、ここは出ないですね、はい、持ち続きはかなり自敗が多い形です、はい、だからこういった形だといいですよね、はい、親に手が入っている時に自分が悪いと、ほとんど豊潤に回らないんで、はい、さあ沢崎は、うん、まあ、ちゃんと純ちゃん系ですね、ちょっと苦しいですね。つもぎりです、うん、安村は小僧を取り組みにしていいシャンテン、はい、いや前田ちょっとこれは裏目になってしまう、まあそうですね、強いて言うなら嘘で決め打ちっていうのもありましたけどね、ドラの頭を決め打ちですか、はい、固定するっていうのもありました、はい、ただ三蔵引いた場合はね、サブロソン2度受けてきますから ね、はい、まあしょうがないでしょう。ここさあ安村イーシャンテンでトンを切り出して前田がポン、はい、前田イーシャンテンです。これで前田さんの捨て牌に6、7、8マンズ並んだんで、はい、親はもうイーシャンテン以上はほぼね、思われますよね、はい、さあ望月はもう対応しています、うん、まあ、安村君も手順上仕方ないとこでリリースですね。前田天杯が入りました。おこれはドラ切り5%取りいくんですね。はい、サブローソー待ちに取りました。ランス1枚切れ、うん、どっちがいいんですか。まあ普通は普通ですね。普通はドラ切りですか。普通はドラ切りですね。ただ僕は嘘を切っちゃいますけどね。本当ですか、はい、欲張りですね。欲張りっていうか、まあ、はい、もしかしその線でさすがですね、はい、瀬戸くんはプロだったらこれで裏目になっていたとそうですね、僕でも裏目になっている三蔵つも、僕椅子そうになってるのかな、これで。あ、そうか、はい、あ、そうですね、はい、さすがです。いや、まだ分からないですけどね、はい、さあ前田2000オールのつも上がりで連チャンです、うん、今の三蔵つもで、うん、椅子そうと、さあトン4局今は前田の連チャンです。前田44,100点と、速度的にはいい裾でも上がれたような気がしますけど ね、 そうですね、どうですかね、どちらでも、うん、安村次第でしょう、はい、沢崎さんも望月さんも手になってなかったんで、おっと、しかしまた高ハイパイですね、はい、落ちないですね手配が、はい、
あ、そしてなんちゃん沢崎、薬杯のなんとドラのリファが統一ついに来ましたね、はい、チャンスで。さあ沢崎、ここはなんとかものにして初上がりを取りに行きたい、うん、沢崎さんもラス1回はしょうがないとしても、はい、やっぱりその何もしないラスは引きたくないですよね。そうですよね。ある程度納得のラスは引きたいと思うんで、はい、手配が着々と進んでいきますね、うん、まあ安いですけどね、はい、おっとですね、4、5、6の配置落とし、はい、お、いいピンつもぎりですね、うん、佐々木さあ餅月はこれ一通が見える形になってきました。うん、いい滑りきましたね。はい、全員手が着々と進んでいきます、はい、ドラは安村くんが1枚抱えてるんですね。そうですね、沢崎に2枚手、はい、安村に1枚です。安村くんはやっぱさっきからダブトもそうですし、このドラのリューハもそうです。ちょっとね、あの処理しづらい方が1枚入ってるん で、ね、はい、やっぱりちょっと今日は苦しい展開になりそうな気がしますね。沢崎が直前の難を一泣きですね、はい、沢崎は、うん、イーシャンテン。沢崎さんのこの一泣きはちょっと値段読みづらいですね、あの調子があんまり良くないんで、はい、軽い仕掛けなのか、それとも沢崎さんらしい高い仕掛けなのか、ちょっと読みづらい局面ですね、やってる方からすると、まあ、先手の可能性ももちろん考えて、はい、まあ、もちろんあるケースですね、場面的には、はい、うん、これここですね。これテンパっちゃうとリューハ出るんですよね。そうですね、選択1番2枚切れ、いやここで、あ、ただ数万つも切りましたね。しごろの3色のイシャンテン、はい、ペンチは苦しいですけどね。そうですね、数万残してしまうと、まあ、かなり、まあ、数万残しても2万同時ですからね。 あ、重ねた、重ねたんだけど、これがいいことか悪いことかは微妙ですね。こうなるとリャンマンの行方が気になります。いや、沢崎さんリャンマン1枚余ってるんで、間に合ってしまう可能性ありますね。そうですね、ここここですね。さあどこまで引っ張るのか。そうですね、次テンパイが入ってしまうと、うん、ジャストミートのタイミング、さすがにリーチしないでしょうからね、スーツが入れば。それはまあ残り1枚は山です、ね、うん、山が 手が進まないですね、はい、意外と。あ、これで出なくなりましたね。これ不思議ですよね。そうですね、まあ、じゃあ不思議なもんですよね、はい、まあ、各応援団にしてはテンパレとか、はい、早く切れとかいろいろ思ってるでしょうけど、これでどっちがもうテンパイ入るか分かんなくなってきましたね、はい、まあ、ただ沢崎さんの方が上がりやすいですよ ね、まあ、すね、両面両面なんで、はい、ドラに頼ってないんで。だから安村君としてはやっぱりあの数上げりちょっと後悔してるかもしれないですね、はい、ペンチは思い切って切る、見切っちゃうっていうのも大事だったんですけど。さあ望月はイシャンテンが続いています。ちょっと違う、須村は三蔵つもぎり、はい、いや、親はずっとこの方ですよ ね、 そうですね、イシャンテンから動きません。あ、テンパりました。あ、高め三色ですね。はい、高めだと何千何点、はい、椅子は、あ、E1 がないんですね、4枚切れ。あ、E1 見えてるだけでないですね、はい、もう場に4枚切れなんで、はい、高めの数万は安村が1枚切っていって1枚使っている。そして望月に1枚なので、まあ、沢崎さんとしては嘘を引きたくないですね、上がり逃しの形になりますね。そうですね、リャンワンを取っておいたがために、はい、上がり逃しになったパターンだったので、ね、リャンマンを取っていなければ完走待ちになっていた可能性が高いですからね、はい、うん、さあ、山の前だ、どうだ、うん、あ、テンパった、テンパ入った、はい、ロッキュマン待ち、ロッキュマン絶戦ですね、これは強い、ここは強いですね、安いですけど、場に木は2枚切れ、程よく切れてますね、はい、それでチーアンパワーも程よく切れてるんで絶点ですね、これは。残りあ、ただ沢崎さんに打った、本当だ、
高めの質問だこれはすごい、残り1枚のいい数万が勝ちましたね、うん、ローキューマンすごい強いなっちゃったんですけど、いや思った以上に値段高いです ね、打った方も。沢崎がナウ3色、ドラドラ7700は8000点の上がりです。いやマージャン怖いですね。そうですね、テンパってなければあの数万は打たないでしょうから、さあ難入です。沢崎、ようやく初上がりが出て、親番を迎えます。今日打点高いなっていうコメント来てますけど、そうですね、まあ、やっぱり望月、はい、沢崎あたりがいると打点も高くなるでしょうかね、うん、はい、古橋さん入ったらもっと高くなるってことですか。僕入っても最低満貫ぐらいになるんですけどね。いや前回はあの、はい、灘プロが入ったので、はい、灘プロかなりこう泣きを駆使して場を流していくタイプなので、はい、うん、なんか引きずられてから全体的にものすごい安い上がりが多くなったんですよね。まあ、灘のペースで終始こう、うん、進んでいったんですけれども、しかもすごいですよね、あの落としであんだけ反応早いんですから。そうですね、僕は一緒にやって、はい、僕負けたんですけど、はい、いや反応早いなと思いますよね本当に。そうですか、うん、まあカミソリ灘の異名通りですよ ね、切れ味抜群でしたね、まあはい、まあ、一向にこう錆びないと藤崎プロも言ってましたけれども、うん、前原がそのはい、カミソリに切られてベスト8で姿を消すそうですね、前原さんが負けるのも意外でした ね、はい、ね、特にあのリードした局面でね、そうですよね、最終戦迎えて前原が灘さんと前原さんが引っ張ってる状況で、はい、あのまあ、2人で回して終わりかなって感じだったんですけど、ね、あの二階堂さんが頓髪で粘って粘って、ね、はい、連チャンで一気に抜けてしまったと、はい、ただね、途中まだ漫画上がればすぐ逆転というような状況が続いてましたからね。はい、ただそんな状況もこう、灘、うん、プロがとどめを刺すような、そうですね、あの前原の親番とかね、すごい4枚立てになってバンバン行って上がりな、ね、上がってましたもん。見事積もってましたからね。すごかったですね、面白かったですね。はい、さあこちらペイちゃんの前田の手配、親番の沢崎はいいシャンテンですね、うん、まあいいシャンテンですけどちょっと安いですね、はい、ドラ1ドラが3品です、うん、ドラの3品は、沢崎に1枚安い。これでちょっと面白くなってきましたね、はい、上の3色まで沢崎見ていきたいところであります、はい、うん、前田ローピンを引いて、前田もいいシャンテンですね。はい、さあ沢崎は、うん、いいピンとスピンを入れ替えます。うん、安村は統一が4組チート、あ、もうチート1に決めましたね、ここで。ヤンゾー切りです。安村君同期なんでしょ、岩井さんは。同期ではないですね。あ、違う、年が一緒なんですね。そうです、同い年ですね。あ、年が一緒なのね。私はかなり活躍してる人が多いのでね、大井の森下プロとか、はい、10段取った堀内プロとか、うん、またマスターズ取った樋口プロとか、いっぱいいるんですよね。同い年の人が出てる時って、はい、あの心の中で応援してるの、いやちょっと複雑ですね複雑なの、まあ、ぶっちゃけもう勝たないでほしいと思ってますからね小さいってことですか小さいでいいですか。いや冗談です、それは、はい、応援してます。さあ沢崎がさらに広いシャンテンになりました。もう続きドラの3品引きましたね、はい、さすがに本一やめましたね、はい、このぐらいの手配一番怖いですよね、あんまり行きたくない手配でイーシャンテンキープっていうのは、ドラもないですからね、うん、前田の手配。ただやっぱりここまで勝ち上がってきてる4人だけにそれなりに手はどんどん入りますよね、はい、そうですね、うん、これも沢崎さんに対して嫌なんですかね。 あ、はい、違うの、チーピン入り、うん、まあ、チーピンは前順に安村は沢崎さんが今ドラスってつむぎりましたね。そうですね、うん、さ沢崎はイーシャンテンでドラをつむぎりました。ただちょっとテンパってるように見えるかな、やっぱり、はい、
また前田はもうこれかなり沢崎を警戒しているんでしょうか、うん、だからあのチーピンも早めに処理しといて、はい、沢崎さんに対しての安牌貯めたかったんでしょうね多分、はい、なるほど今は沢崎の筋ということで、うんはい、と取りやすそうな、はい、もう2枚目の難もちょっと行くの嫌になってますもんね、はい、そうですね。ただこの辺をちょっと見余ると、はい、沢崎さんのペースになっていくんですね。そうですね。さあこちら沢崎の台、うん、なかなか天杯が入りません、はい、まあ、ただ同卓しているともう天杯が入っているようにも見えているのかもしれないですね、うん、あと大事なのはやっぱり親に泣かれない牌を下ろすことですね、はい、こうなってしまった以上は、はい、しっかり上地としてガードした方がいいですね、はい、さあこちらそのペーチャの前田の手、はい、うん、だからこういうチーピンとかちょっと怖いですよね、はい、まあ、ロピン4枚、あ、4枚切れ、あ、4枚切れてますね、うん、そうですね、はい、さあ望月天牌が入って、ここはペンサンゾーの闇天ですね、うん、さあ前田はまたイシャン天に復帰しました。キューピンは、まあ、チーソーアイに合わせたくないですね。もうこれキューソー、はいはい、キューソー3に何牌、ただキューピンも通りやすそうですよね、うん、でもあれか沢崎にはまだ通っていない、うん、望月さんは5と6の選択、はい、まあ、沢崎さんですね、見る対象は沢崎さんに対して5と6どっちが OK かみたいな、急走、まあ、切れてて裾ブロックしてるん で、ね、サブローソもそんな情けですけどね、はい、さあ前田を重ねましたが、うん、ここは、沢崎の現物、さあ沢崎天牌が入らない、うん、前田イーシャン天だったんですけども、こう沢崎の動きを見てかなり早い段階で対応しましたね、はい、うん、まあもうダメだと思ったんですよね、1枚切れの難も嫌だったんですよね、はい、まあ、結局2枚重なりましたけど、そうですね、実際天牌も入ってないんでしょうね、はい、まっすぐ行っていても、さあ沢崎最後のつ、まあ天牌入りました、うん、さあこれが配定になります。沢崎望月の2人天牌で流局となりました。いや沢崎最後のツモで天牌入れて、まあ、そうですね、はい、連チャンになります、はい、なんかこういう時って次大きい手が入ってくるのは、うん、いやこれはあんまり良くないですね。良くないんですか。まあ僕は、まあ、一応泣いて天牌入れたわけじゃないんで、はい、そこまで悪くはないですけど。本当ですか。まあでもそれは多分、はい、完全なオカルトだと思います。はい、我々オカルトの人間なんで。いや僕はこれはこれはどっちもありだと思いますね、はい、さあ沢崎のハイパイ、まあ、悪くはないですけどね。ただ打点的にはちょっと安くなってしまいそうか、はい、うん、こちら望月、なんちゃの望月のハイパイ、ドラドラ、はい、望月またドラドラですね、はい、安村は 1,2,3,3 色が見える形、うん、前田はちょっと苦しいハイパイですね。まあ、ツモ次第、はい、うん、予言外れましたね、古橋さんの。いやまだ分かんないですよ。分かんないですか。はい、全然分かんないです。麻雀はハイパイよりもツモ次第って小島先生のサインに書いてありました。はい、はい、さあ沢崎ここで急走から切っていきます。トンと初はまだ切らない。面白いですよね、はい、トンと竜が両方1枚切れなので温存しましたね、まあ独特ですよね、はい、さあ前田何を重ねてシャー切りです。さあこの何は2枚目ですが前田は泣かないですね、うん、まあ、まあ先ほどの沢崎さんと同じで、まあ、ペーチャーなんでってことですね、はい、しかも形悪すぎなんで、まあこれでのんびり6、7、8とか7、8、9狙ってた方がいいですね。はい、展望も一番持ってますもんね、そうですね、うん、決まれば高い手を目指していきます前田、うん、まあトーナメント難しいところはこうやって展望持ってるから、ちょっとのんびり見るかみたいな感じになってるとどんどん他の人が生き返るパターンもあるんで ね、はい、そうですね、まあ、ただこの形はちょっと動けないですね、さすがにちょっと遠すぎましたね。
望月は統一が4組で、地位統一の2敗3点、うん、さあ沢崎は3ピンを合わせ、うん、単ピンに移行していきますね。ハネマンベースの望月ですけれども、地位統一でのハネマンっていうのはあまりこうイメージに ない気がするんですけど、そんなことないですかね。いや、望月さん、ハネマンベースって言ってもそんなにハネマンってできないですよね、はい、競技ルール。そうですね、僕思うんですけど、はい、嘘ですかね。いや、嘘じゃないんですけど、はい、まあ一応ハネマンを狙いつつ、はい、あの打点の落としどころを考えて ね。いや、これでいいシャンテンだ、ハネマンでいいシャンテンです。スワン切りだ。あ、安村天杯が入って、うん、エースピ待ち。ちょっと嬉しくない方が入ってますね。さっき3色と1通の N 金ピンで、はい、そうですね、9ピンを切って、うん、まあ、保留の1だった、ね、沢崎さんもいいシャンテン、はいはい、さあ3社はいいシャンテン、ごめんなさい、安村天杯ですね、はい、沢崎と望月がいいシャンテン、さあ前田はまだかなり苦しい形ですね、うん、7、8、9の3色を見ています。うん、これでちょっと広がりましたね、6万、はい、佐々木はいいシャンテンが広くなりました、はい、持続きは3ピンが入りましたが、これはあまり嬉しくない3ピンでしょうか。予言外れそうじゃないですか、古橋さん。いや、いやもうツモが効いてるんで、これ佐々木が、あ、テンパりました。これ どうですか。いや、佐々木テンパ入りました。高い手って言いましたよね。高い手はこの次です。あ、そうですか、はい、佐々木はリャン、はい、安村はいい数ピンです。さあ、いいピンが3枚切れているだけに、あ、このリャンマン、あ、前が切りましたね。あ、切った。もったいないな、これはちょっともったいなかったですね。沢崎が、1500ピン譜で1500から1800の上がりとなりました。これは次きますね、きっと。もうちょいじゃないですか。もうちょいですかね。まあ、悪く、こっちは全員の手配見えてるんで、はい、安村君に蹴られる可能性もあったんで、はい、あの親番維持できたってことはいいことですけど、あれがね、免費一平行ぐらいで引き上がりになってると僕はいいと思うんですよね、はい、まだちょっと苦しいかもしれないということですか。ただここは、あ、でもあんま良くないですね。確かにそうですね、うん、うわ、ちょっと苦しいハイパイか。そうですね。だからこれは 1,2,3,4,5,6 か、8種9杯ですね。ああ、もうやらなかったですね。9ピンから切っていきますね、はい、一回十三面やりましたね。はい、沢崎といえば国士無双十三面のイメージがものすごいあるんですけれども、ここは狙わずと。古橋さんすごいですね。一回見るとイメージつくんですね。はい、そうですね。もうそのイメージしかなくなっちゃいます。あ、いっとけばよかった。あ、またもしかして。戻しちゃうんですか。この間も戻しましたもんね。そうですね。沢崎ここからただ九ピンの引き戻しが。うん、できればまた狙っていくんでしょうか。不思議ですよね、前田さんとしてあの数案打ちからだいぶ手配が、はい、ね、これ面本チートイですね。はい、そうですね、佐々木、うん、マンズの面本チートイを狙っていきます。ここが一番早いかな。はい、シャーチャーの安村です。さあ、佐々木もこれ、うん、満足ですね。そうですね、はい、続きは、嘘を引き入れて総図が2面になりました、うん、安村はピンズが2面の形、1、2、3の3色まで見える形、前田さんが突き抜けるかなと思いましたけど、そうですね、ここに平たくなりましたね、はい、ちょっと前田の手配がこうあまり進んでいかないのが続きますね、うん、だからやっぱりあのサブロソツモとかやっぱ微妙になっちゃうんですよね。はい、まだカンパーピンを入れて、うん、ダリアンゾー、ちょっとね、打牌の速度が落ちてるってことはちょっと、はい、迷いつつあるってことですからね、さあ、持ち続きローマを引き入れました。さあ、沢崎はまずは数万、うん、ただ自敗が全て孤立してるんですよねこれ。ただあの上茶とか他は嫌だと思いますよ、はい、なんか7700上がった後に親に2回連チャンされて、はい、そうですね、迎えた親番での一色手ですからね、はい、
ああ泣くのかな。あ佐々木仕掛けるのか、うん、あ仕掛けました9番のポンから行きました、うん、これはかなりこう圧をかける意味、そうですね牽制の意味ですね、まあこれで亀ちゃんの前田君は死にますからね、はい、前田はかなり打敗に制限がかかってきます、うん、佐々木の角はペーが切ってますね、はい、さあ望月ドラのローピンを重ねました。いいシャンテンです。もう何切ってきますね。佐々木さんにも切れてますからね。はいそうです、はい、ピンズ下に伸びるかもしれないんでね、さすがにブクブクにしますねここは、はい、さあ前田は両ピン切り、うん、じゃあ9万を仕掛けた沢崎、あ9万をもう一回引いて、うん、ここはカンパワーですね、はい、はい、さあ望月これは9ピン切りか、はい、まあ、9ピン切りが広いですけど、ただチーピン引いた時にドラが出る形になるん で、ね、ペンチーピンとシャンポンの比較ですね。スモギル手ももちろんスーピン1枚切れ、うん、あただ一番広く取りました、ね、9ピン切りです。まあ、チーピン引いてしまったらしょうがないからローピン切りでしょう、はい、佐々木さんの上を落とすために、はい、の、まあ、闇点と、はいはい、まあ、リチするかな、そうですか、ね、マンズ待ちになるからする可能性ありますね、はい、あマンズは続き、そうですね、どうせマンズ待ちだったらリチ、ね、上がりが期待できないということでしょうか、はい、ただ6シャージが見えるんですね。そうですね、これは跳ねマンですよまあそうです、はい、高め高め引かない、はい、チビいたら闇点にしそうですよね、うん、続きの性格からして、性格までよく知ってるんですか。そう知ってるつもりではいますけど、あ、チュンカさんいました。さあどうだ。これマンズ引いた場合はもうマンズ引いやリーチしないでしょう。引かないですか。はい、シャンポン闇点じゃないですか。タンヤオの振り返りとピンフの振り返りで。へえ、そうなんですね。うん、安村ももうかなり、あ、ただ安村ローマン切っていきましたね。1-2-3ね。はい。あ、うん、なるほど。頭のない形。はい。はい。佐々木さんこれトン。トンチュン1枚切れ、バカンしましたね。はい、9万をバカンしました、うん、沢崎。沢崎さんらしい。さあ、それで、ここは両ピン。ああ、チワン切らなかったですね。そうですね。チワン切ると相当、ただトンチュン止められちゃうから嫌だったのかな。まだ1枚は泣きたいってことでしょうかね。まあ、安村君のこのローワン切りもちょっと面白いですけどね。はい、そうですね、はい、さあ前田はもうトンチュンが浮いているんですけれども、うん、もうここは完全撤退でしょう。これでさすがにしょうがないからマンド切るしかないですもんね、はい、こうなるとトンチュンインはちょっと拾えないかもしれないですよね。もう天敗濃厚っていう感じですよね、うん、安村君やめですよね、もう、うん、チーワン切っとくとまだ大丈夫でしたけどね、ローワンのとこでダーチーワンはありましたね。はい、安村ですね。ああ、ハックがいけなかったんですね。そうですね、1枚切れのハックが、これは沢崎のもう仕掛けで三者がかなり対応してしまったっていうことですね、うん、全員死にました、ね、まあ、でもこの仕掛けさすがに怖いですもんねさすがに関して、手出しで数ワンですから、はい、まあ、当たった場合は訓六ぐらい言われそうですよ ね、 すよね、うん、これに向かっていけるのは瀬戸熊さんぐらいなもんじゃないですかあの、まあ、決勝だったら意外と行く人いると思うんですけど、はい、このトーナメントはさらに行きづらくなってるんですよね、はい、特に初戦なんで、あのある程度みんな展望持ってるところで、まだ天敗じゃないか、うん、ツモないんでね。そうですね、もうこれが最後の佐々木のツモです、うん、ツモないんで、まあチュンかトンか E1 の選択してるんでしょう、はい、一番打たない牌をチュンですね、チュン切り、はい、さあこの望月のツモが入って、うん、あ、入ってインドラがいました。ただ望月さんも上がってなかったから良かったですね。ウッパーワン出てないし積もってないから、はい、トイン、何一局は全員の点で流局となりました、うん、沢崎脳天だったもののこう他の3社も脳天にさせるという、はい、ベテランならではの
まあどうですかね、そこまでは佐々木さんも思ってないけど、はいはい、特にあのスワンとか逆に切りたくなかったと思いますよ。はい、あのポン入れてから、の話だと思うんで、逆にマンズ先に切るとね、はい、出なくなっちゃうんで、今みたいに、はい、親やりたかった方が強かったと思いますけどね。さあ何2曲3本は望月の絵番となりました、うん、ドラガチューン。おお、チューン2枚。また望月ドラドラのハイパイ。今日望月ハイパイでドラ統一、ね、今日はドラ統一だから楽な、はい、結構ケースが多いですね。ダブナン、そして安村はダブナンが統一、はい、ここはチューン1枚、チューンが1枚、うん、ただ初が統一です。形は悪くない、うん、望月も残った形も悪くないですね。悪くないですね、しごろ。はい、佐々木さんちょっと一休みみたいな感じですね。ですね、はい、安村ダブナンはこれ1枚目から泣いていくんでしょうか。まあ泣くんじゃないですかね、はい、こんだけ状況競ってくると、なんとか親持ってきた時にある程度展望増やしといて、降りるって選択肢も欲しいでしょうからね、はい、さあこれで安村、うん、ヤンシャンテン、あ、インシャンテンですか、前田さんは。あ、前田が、そうですね、ですね、ドラが浮いているものの初のポン点がかかる感じですね。安村君の初が1枚なんで、はい、まあポンしてドラ切ればテンパですけどね。そうですね、もうドラ表で1枚あるので、うん、まあ、ここで切りました、安村。あ、泣きました。これはもうポンしてドラ切り、はい、このチューンを持ち続きポンでしょう。当然でも、ただ前田さんのポン点はもうみんな分かってますからね。はい。持ち続きさんも。さあ、この嘘が、前田の上がり。前田が初で1000は1900の上がりとなりました。さあ、持ち続きのドラさんを前田が防いだと、はい、まあ当たり前の展開なんですけど、上がった前田君としては、ちょっとホッとしたでしょうね。そうですよね、親の持ち続きのポンの声ですからね、はい、まあ持ち続きさんも、はい、まあドラは仕掛けられたんだけど、はい、切ってきた人間先輩は分かってたんで、そうですよね、うん、まあしょうがない親落ちですね、はい。さあ、何三局、ドラガキューピン、安村の親番。やっぱり安村君みたいに1枚余ってる自敗切ってポンって言われて自分に当たり牌回ってくるパターンが良くないですよね。はい、なるほど、はい、さあ、こちら沢崎のハイパイ、シャーチャで、そうですね、シャーが統一、はい、ペンチーピン引き入れて、はい、第一質問はドラメンツができる。あ、ここもペンチーピン、もう続きも同じ形、うん、ね、気持ちいいですね、2人とも。やっぱペンちゃん引いた時気持ちいいですか。やっぱドラのペンちゃん、ドラ絡みのペンちゃんいたら超気持ちいいんじゃないですか。第一相撲ですからね。いや、これ沢崎三品も引き入れて、あ、これもチャンタまで狙ってますね。あ、もうドラドラ、またドラドラ。さあ、もう続きまたもやドラドラ。ただこのドラはちょっと使いにくい形ではあります、うん、ただドラドラ持ってるとね、相手の手配がそんな高くないと思えるんで、はい、そうですね。お、構想通りになってきました。はい、ちょっと2差しは逃した形ですね。そうですね。さあ、安村はカンパースを入れて、こちらは7、8、9の3色。たまにはコメント拾ってってきてます。はい、僕は結構拾うと大丈夫です。そうですか、はい。さあ、持ち続きはウーマンを引き入れて、ここでどうでしょう、ペン、あ、ローソー切り。なるほど、うん、さあ、こちら沢崎の手配。さあ、持ち続き先ほどローソーを切っていきましたが、あ、3色は見ないんですね。ゴロチの3色なんかも見えなくはない形だったと思うんですけど、さすがに勝負に徹するんじゃないですか、ここまで来た、はい、一番手なりでこういくと。まあそうですね、まあ、ドラドラを生かして上がれれば、はい、もうほぼ決定打ですからね、はい。安村もう一上がり欲しいですね。やっぱ初戦ラスだとね、はい、相当ちょっと3人が手だれなだけにきつくなるんで ね、そうですね。ベスト8、うん、A 卓でいう中村プロのような展開になってしまうかもしれないと、うん、あ、これは想像が一目つかぶってしまいました。
ツモがちょっと効かないですもん ね, そうですね。悪くはないんですけどね、手配は、さあ前田はここで、9万を切っていきます。続きはイーシャンテン、前田ここで、あ、ワンズを切っていきますね。まあね、9万切った以上ピンズ伸ばすんでしょうね、はいはい、さあ先はチューンが重なって、リアンシャンテンですね。さあ安村、これで天杯が入って、ドラ切り、関数万待ちの天杯です。役はありません。今何切ります？僕ですか、はい、村ですよね。僕は9ピン切りますね。9ピン切りますか、はい、あ、瀬戸熊さんと一緒です。いや僕違いますね、違うんですか。ここは違いますね。3万、僕一回3万切っちゃうかもしれないですね。へ、うん、ここはここはそうなんですか、うん、どういった意図から3万切りになるんですか。ここだけは次の転廃まで見ようかなと思いますね。なんかちょっと関数ワンで押し切る自信がないんですよね。へ、うん、天杯は結構大事にするけど、まあ、まあ大事にしますけど、ここは取らないと、うん、もしくは9ワン3枚切れなんでパワー1切る可能性もありましたけどね、はいはいはい、決してドラが切りたくないとかそういった理由ではないんですよね。そうそうなんで、もう一打点欲しい場面だなと思ったんですけどね、はい、なるほど、うん、さあ望月が天杯入れています。サブローピン待ち、前田がチーテン入れましたね、うん、サブローソー、はい、サブローソー待ち。だから逆にこうなっちゃった以上はね、関数ワンリーチって手もありましたよね、はい、あ、安村ですね、うん、さあこのローソーは前田のあたりですが、沢崎はまだ切らないパーマン切りです。さあただ安村も、あ、積もりました。あ、よかったですね、はい、正解さあ安村、仕掛けをかぶって、うん、つものみですが大きな上がり、500オールですね。ただこの500オールがいいか悪いかはまた微妙になるんですよね。はい、まあ、なんとか親をつないだってことではいい上がりですけど ね, そうですね。さあ安村の連チャンです。南三局一本場ドラが三増、さあその安村のハイパイはどうでしょうか、うん、あ、いませんね、はい、こちらです。こちらなんちゃの前田ちょっとスイッチャー遅れましたね。そうですね、チュンが統一。こちらはシャーチャの沢崎、こちらペイチャの望月です。あ、親の安村ですが、うん、まあまあですね、うん、ただ前田の方がハイパイは若干いいか、まあ、沢崎さんもそんな悪くないです ね, そうですね。さあこちらはその沢崎の敗、うん、ドラは望月に1枚、前田に1枚ですね。さあ前田関数万を入れて、リアンシャンテンです。うん、選択ですね。はい、沢崎は、まあ、パー、パーマン切り、うん、一番柔らかい形を取りましたね、はい、安村は目いっぱいに発を切っていきます、うん、さあ前田いいシャンテになった。ここはいいそうか、初か、初切り、うん、あと合わせましたね、はい、ドラ、沢崎はドラを引き入れた。続きはここでパーソー切り、あ、もうすぐ関門を入れて、うん、これ十分形になりましたね。これで面単品ドライチが見える形のいいシャンテンです、うん、さあ前田このチーマンはつも切ります。できれば差し子の3色にしたい前田の手配、まあ、このまま親番持ってきたいですよね。あ、前田ですね、受けをキープしたまま、はいはい、2戦4戦積まられても沈まない局面までしたいですね。そうですね。あ、前田これ差し子の3色いいシャンテンです、まあ、ただ泣くでしょうね。泣きますか、3ピンとか。あ、ないや3ピン、あ、そっか、
ポンテじゃないんですね。頭ない方じゃ泣けないですね、これはね。これ例えばピンズの上で、チーピンパーピンの縦重なりなどのチュンのポンテが取りやすい。3ピン泣かない方がいいですね、この形は。3ピン泣かない方がいいですか。これで2000、4000、あ、これで難しい。いや、難しいな。形ですが、どうでしょうか。僕はチュン。あ、チュン切り。一番高い3000、ハネマンベースっていうことですか。いや、そういうわけじゃない。そういうわけじゃないですか。さあ、前田、一番高い手組みをしていきます。あ、もう次、テンパイ入りました。これはリーチ。あ、闇天。闇天、渋いですね。はい、イースマンの闇天です、望月。あ、前田。絶好のローピンを引いて、これは高いの分かりますよね。はい、ションパイのチュン、いや、ダハイじゃなくて、ションパイのチュンのトイトウトシなんで、はい、完全に面単品って思えるでしょう。いや、あの、ちょっと強いダハイから高いかなっていう予想は。だから、これ3品とか引かれちゃうと、はい、安村君のさっきの親連ちゃんとかね、はい、うん、ちょっと微妙だなっていうのはその辺だったんですよね。はい、うん、しかも両脇にこうテンパイ入ってるんで、はい、ここをかいくぐれば本物ですけどね、ちょっと無理でしょう、ね、無理でしょう。ここはさあ、望月もいい数万でテンパイを入れていますが、サブローピン高めの3ピンは沢崎の手配に1枚あるだけ、残り3枚山ですね。リーチいかないですね、望月さんね。望月はあくまで闇天ですか。ハネマンないんで、どうなんですかね。手待ち的には前田のサブローキープ、ただローキューピンはかなり薄いですね。ーローピンはもうありません。椅子はもうここに2枚ありますからね。キューピンもないです。高め3ピンしかないですね。3ピンが3枚います。前田のリーチ宣言力入ってましたからね。そうですね、あれちょバレちゃいますね。さあ、望月の角はマンズ3万。ああ、行きましたね。望月もこれある程度行くでしょう、まあ、ここは行くでしょう。はい、さあ、前田、3ピンを積もるとハネマンです。あー、数万がここに行った。これでいい数万、数万もなくなりましたね。あ、危ない。いい万が残り1枚ですか。望月の町は1枚対3枚。さあ、これは前田圧倒的有利。安村君はもうここでギブアップじゃないかな。はい、まだ行った。あ、行きました。うん、さあ、前田の角は白。ハネマン見たいんですか。ハネマンちょっと見たいですね。ああ、ここに1枚いった。いや、残り3ピンが2枚、いいマンが1枚です。望月3ピン引いたらローピン切りそうですよね。いや、もう順目によるでしょう。はい、あ、まあ、もうこの順目だとやめる可能性ありますよね。はい、うん、結構無筋通しましたもんね。まあそうですね、もうさすがに残ってる無筋少ないですからね。はい、まだ2枚います。高めの3ピン、望月の上がりのイーマンも1枚います。さあ、望月の角は3、ドラ、ドラ、あ、これでやめですか。あ、まあ妥当なとこですね。さすがにドラ筋のローソーは押せないですね。しかもなんちゃだから配定も残ってます ね。 あ、 そうですね。あと2回で配定付き。あ、通りました。いや、前田高めの3ピン角、リーチピン角、3色ドラ1、3000、6000は3100、6100の大きな積も上がりです。まあね、安村君の関数マンとの時ちょっと嫌な予感はしました。こういう予感ですね。まあしょうがないんですけどね。そういった意味であの上がりがどうかっていうことだったんですね。まあ完全にオカルトで根拠も何もないんですけど、はい、なんか一回打点狙ってもよかったかなと思ったんですよね。さあ、安村は痛い6000点のやっかぶり。お株奪われましたね、望月さん。そうですね、これはちょっとやばいですね。ここの親番怖いですね。はい、もうやりたい放題になりましたね、はい、ここは。さあ、前田がもうダントツのトップ目です。はい、オーラス迎えました。ドラがいいピン。さあ、ハイパイ、夜会のトンガといつ9万がんこ、はい、コマンズの本一をちょっと見たいようなハイパイ、ね。まあ、ドラいいピンなんで、まあ、地層ぐらいから行ってもいいんじゃないですかね。ハイパイから行きましたね。一番手広い形、大人しめに行きましたね。はい、持ち月はドラあんこですよ。持ち月、このハンチャ何回目のドラドラ以上のハイパイでしょうか。こうなってしまうともうね、メンツってなっちゃいますね。はい、
や望月はしかもかなり形がいい、差し子絡めれば羽根、さあ羽根マン返しになるんでしょうか。さあ前田ドラの一品を引いてちゃんと見える形ですが、まあ、一番手広く、まあ、パワー1でもよかったですけどね、はいはい、さあ望月イシャンテンです。リャンメンリャンメンのイシャンテン、安村もイシャンテンですね、はい、まあ、安村君としてはもう終わらしちゃった方がいいですね、はい、まあ、ラストは仕方ないと思って一回受け入れた方がいいですね。さあ望月テンパ入りました。これはリーチでしょう、はい、サブローピン待ち、うん、さあ望月は、もう満眼確定のリーチ、ね、ここ読みづらいですね。配弦取り来たら1300リーチにも見えちゃうんじゃないですか、はい、分かんないですよね、うん、ピンフのみだったら闇手にするし、はい、前田追いついて、あ、まあ、切るなら9ピンですよねこれ、うん、9ピン切りの闇点、闇点瀬戸熊さんみたいですね。僕リーチしそうだな。あ、本当ですか、ペン3ピンで、だから要するに望月さんのリーチをリーのみって読んじゃうんですよね、はい、多分、うん、ね、まあその読み違いがいいのか悪いのかよくわかんないけど、例えばピンフドラ1とかだったらリーチするわけないんで、はい、そうですね、はい、状況的にね、展望状況的に、まあ役がないんで、はい、まあレアケースでリーチドラ3なんですけど、そうですね、例えばこれ E ピンが E ピンじゃなくてもね、リーチしてる場面ですもんね、そうですよね、うん、さあ前田、あ、強い、まあ2ロコールでしたけどね、そうですね、前田ツモドラ1、1300オールのツモ上がりです。いやこれ望月はちょっと嫌ですよね、ちょっと今引きがドヤ顔でした、はい、さあ前田力強い、これはちょっとオーラス前田の連チャン続きそうな、しかも3ピンだけに望月さんも慎重だったりもしますね、うん、今日はちょっと 3ピンがキーハイになりそうな予感がします、ね、いや、それは関係ないと思います。関係ないですか、はい、ただ前田さんの中では、はい、まあオカルトで考えるんだったら、まあサブローピンが強い数字だなぐらいの感覚は持っちゃうかもしれないですよね、はいはい、さあこちら前田一本場でのハイパイドラがイーマンです。おっ、数ワン、おっ、数ワンからいった、うん、これはもう決まれば高い手を目指していこうと、流局を、まあ、普通でいいと思うんですけどね、ここはね、いらない、一番効率よく追った方がいいような気がするんですけど、はい、さっきは一番効率いい打牌で見事最速の上がり拾ったんですけど ね、はい、今回はちょっと手薬を作りに行ったんでしょうか、うん、ただ印象としてはやっぱり追っかけリーチしてペン3ピン積もり上げた方が印象としてはいいですね、はい、そうですよね、まあ印象の問題ですけどね、はい、まあ、結果はほぼ変わらないですけど、さあもう他の3社は原点とか言ってる場合じゃなくてもう、もう本当終わらせた方がいいですね、まあ、望月さんだけは狙えれば2000点狙いたいですけど、そうですね、望月1300上がれば、あ、1300点ですね、はい、一本場、はい、ちょっと苦しいですね、出会いが、ただ今のはね、もうちょっとリーチの宣言の時は勝ったと思ったですよね、勝ったと思いますよね、もう順目でドランコの両面ですから、まあそこは麻雀の不思議なところですよね、はい、大体勝ったって思った時は良、はい、くないこと起こりますからね、めっちゃ闇ですね、今日は珍しくね、長引いてますね、1回戦から、そうですね、うん、グランプリはこうサクサクと進むことが多いんですけども、ね、今日はかなりの連チャンがありますからね、うん、全員が連チャンしてるんじゃないですか、はい、じゃあ古橋さん今日もスタジオに泊まるってことですね、いや今日持って泊まったことはないあ、そうですか、ですよ、はい、さあ佐々木ドラ、あ、ドラじゃない、ちょっと動揺するんでやってもらっていいですか厄介の白をあんこにしました、あ、流派かぶっちゃいました ね、 そうですね、休まると、まあ、しょうがないですけどね、はい、1枚切れ、まあ、あと4回あるんでね、はい、ここであのもうこれ以上本当親やらせない方がいいですね、勝負的に、はい、さあ安村は天杯が入りました、カンウソ待ち、ただ手配が変化すれば単品3色なんか、あ、この嘘が上がるでしょうね、出上がりですが、はい、着順変わらないですね、変わらないですね、はい、
安村単用で1300は1600の上がりで1回戦が終了しました、うん、いや大きなトップになりましたね。はい、そうですね、はい、前田が5万点オーバーの一人行きのトップと大きなトップで1回戦終了です。